はい、皆さんこんにちは、のっぺんです。ファーミングシミュレーター19やっていきますよ。いしょ、さ、前回はね、芝の収穫をやってました。いや、うまくいったかどうかはさておき、あ、こんな感じなのか、結構難しいなって思いましたね。もう結構刈り取った草が残ってるからね、まあ仕方ないな。まあでもね、お馬ちゃんたちはきっと喜んでいるに違いない。そうだよね、みんな。そうだよね、君はルビーちゃん。うんね、ねえ、ウォルド、まだウォルドいた早く売りに行かないと。で、ツレッペリも、あー、こんないつの間にか凛々しい馬になっちゃって。じゃあ今回はそうだな、ここの空きスペースに何か建てたいなと思いますんで、じゃあ少し考えながらこの収穫やっていきましょうか。はい、やっていきます。よし、決めました。じゃあ私今度は豚を飼ってみようと思います。豚、よし、オッケー。豚、じゃあ飼いましょうか。あ、緊張するな。回転回転。こう、そうだな、置く場所はじゃあこっち、この辺でいいかな。よし、じゃあ豚始めていきます。はい、どうぞ。はい、オッケー、立てましたね。じゃあ早速豚舎へ行ってみましょう。はい、豚舎。はい、さあ、ここが豚たちの住む家になりますね。わあ、ちょっと緊張するな、やばって私。で、ここがなんか食料を供給する場所で、ここはなんだろうな、なんかスペースいろいろあるな。今の時も思ったけど、結構いろいろあるからね。ほうほうほう。あー、家畜メニューを開く。はい、あー、なるほど、いろんな模様の豚を飼えるのね。よし、じゃあまあ一頭ずつ飼っていこうか。じゃあ、はい、こんな感じでいいかしら。はい、確認。あー、いろ、オッケー。で、あー、豚ちゃんが、あー、いらっしゃい、いらっしゃい。おっすー。わ、なんか結構リアルだな豚ちゃん。わー、どうもどうも。わー、でも多分ね、今餌とかが全然ないんだよな。あー、やっぱり清潔さゼロ、水ゼロ、藁ゼロで餌もゼロ、最悪最悪だよね。じゃあ家畜に水をあげましょう。清潔な餌場と藁も必要です。了解です。で、トウモロコシと小麦と大豆、キャノーラ、そしてジャガイモ等がこんだけあると、あれなんだね、豚ちゃんが喜んでくれると。あ、そういうもんなのか。じゃあまずは水を持ってきましょうか。はい、到着。じゃあまずは豚の餌をこの子たちにあげよう。はい、こうかな。どちらどちら、多分向こうだな。じゃあこっちに豚の餌を。はい、オッケーオッケー、あげてるね、素晴らしい。はい、豚ちゃん、お待たせしました。餌だよ。はい。で、あー、まあ全然赤だな。じゃあ次は水だな。水は？水場の近くに行けば補給ができるんじゃないだろうか。どうだい？どうだい？あれ、できないかな、補給できない。あれあれあれ、なんで私が何を間違っているんだ。あー、補給できるね、オッケー。こんなに近くまで行かないとダメか。私めっちゃ水場に入っちゃってるけど、まあいいや、まあいいや。近くに水場があるっていうだけでもありがたい、感謝しなければ。あー、結構重い。やっぱトラクターショーだとかなり微妙だな。で、水はあっちだな。はいよ。はい、オーバーロード開始。よし、水は入ったな。で、これで繁殖させるにはどうしたらいいのかな。ちょ、今清潔さは 100% で、生産量は 90% か。ちなみに今豚を売るとしたらいくらぐらいなんだ。あー、ごめんね豚ちゃん。
おいくら？1000円か、安いな。これはどうやったらもっと値が上がるんだろうか。それともどんどん繁殖させていってこの子たちを売るみたいな、そんな感じなのかな。さあ、藁持ってきたぞ。はーい、藁持ってきたよ。どこから下ろせばいいかな。ここじゃないっぽいな。そこかな。ここでよかった。はい、オッケー。じゃあ藁オーバーロードします。あ、なんか藁がなんかめっちゃわわわってなった。あー、なるほど。こうやって豚ちゃんたちの寝床ができるわけな。で、あと足りないのは、まあ餌だな。餌を待つしかないな。っていうか、こんだけ揃えるのは相当ね、難しいと思う。トウモロコシとかね、ひまわりはあれなんだよね、吹き込みをやらないといけないから。で、じゃがいもとてんさいもそれぞれ特殊な収穫機を用意しないといけない。なので、ちょっと分じゃん。あー、豚ちゃん食べてる、かわいい。はい、まずはショップに到着。はい、で、次は豚ちゃんの餌を。はーい、大きな袋のこれだね、豚の餌。これはね、さっきのこの餌の全てが入っているという、なんと素晴らしい。で、1000円だからな、まあ安くはないよな。多分全部一から自分で育てた方が安上がりには決まってるけど、それはちょっとできないので。はい、あ、いつかじゃがいもとかてんさいも育ててみたいな。さあ、ちょっとね、豚ちゃんに変化がありました。こちら見てください。繁殖率と次の家畜が生まれるまでのところに時間が設定されましたね。じゃあ一回ちょっと覗いていきましょうか。はいはい。さあ、どうした豚ちゃん。あー、ちゃんと食べてるな。で、この時間が次の出産か。144時間か。だから、ゲーム内で6日ってことだよね。6日って相当だよ。わあ、これはちょっと今回では豚の出産はちょっと見れないな。で、あ、堆肥とスラリーがカウントされてるな。行ってみましょう。どこどこ？こっちではないか。まさか、あそこか？ここの、ここ。ここになんか溜まってんの？いや、特に変化はない。あ、もしかしてこれか。そのスラリーと堆肥を補給する場所。あ、そういうことか。なるほど。で、ここにスラリータンクやら、その堆肥をばらまくアタッチメントとかを、ここに横付けすると補給ができると。なるほどね。まだそれはいらんな。でもな、一回やってみたいな。で、今、種まき機が、新しい畑の方に行っちゃってるので、こっちの方だね。だから、新しい種まき機を買っていきましょう。まずは、トラクター台。これ。これの、エンジンの構成、元馬力を増やしたやつ。よし、これだ。をレンタルしまして、はい。そして次は、シーダーだね。で、これをもっと強力な、こいつにしようか。あ、楽しみかもしれない。ちなみにこれは、あ、そうか、これとつなげるってことな。じゃあ、これをじゃあ借りましょう。はい。はい、借ります。で、戻って、じゃあこれを、はい。ついにこれを、使う時が来たか。はい、オッケー。じゃあこれをあっちへ持っていきましょう。ちなみに馬力は大丈夫かな。ちょっと心配になってきた。めちゃめちゃでっけえな。すげえ、これはかっこよすぎる。で、次はこれだな。うわ、なんかすげえすげえすげえ、動きはなんかもうなんか蛇のような、なくねくねしてる。これはどうやっていつも思うけど、これどうやってうまく差し込めばいいのかな。あれ、接続できない。なんでなんでなんで、
ちょっと待った、なぜこれは接続できない。そういう仕様じゃないの、これがまさか前、これが前かな。いやーどうだろうな、わかんねえな。でこれの後ろにつなげるのか。あーと、なんかうまく操作できない。やっぱこいつ相当重いな。オッケー、やっぱそうだ、なるほどね。あれ、外れちゃった。でこれで装着、よーし、オッケーオッケー、そういうことか。やべえ、これめちゃめちゃ重いだろうな。しまった、もっと馬力のあるエンジン持ってくればよかったかな。引っかかってる。しまった、よく見るとやっぱこれじゃ馬力が足りないんだ。あー無駄金使った、しまった。じゃあこれを一回売りに行きましょう。売るっていうかレンタル返却だね。はーい、悔しい、これは。はい、じゃあこれを返却します。うん、悔しい。じゃあ次はもっと強力なエンジンを積んだやつを借りよう。これだ、これならギリギリ動かせそうさだもんね。うん、じゃあこれをレンタルします。はい、よし、これなら大丈夫だろう。相当馬力すごいと思うけどね、こいつ。これで持っていけなかったらもう私どうしようもない。で、まずは、はい、こっちをつけて。で、次は、あいつをつなげるんだよな。はいはい。私、もういろんなもの投げ倒してるけど、まあ大丈夫でしょ。はい。で、これでどうだ？これでもまだちょっと不安なんだけど、まあいいでしょう、いいでしょう。はい、ちょっと線路上取ります、ごめんなさい。やむなし。さあ到着しました。じゃあ工作種まきやっていきましょうか。どんな感じに展開するのかなこれ。相当広いと思うけど、じゃあまず開いてごらん。はい、やばい、渋滞してる。やばい、早くしよう、ごめんなさい、すいません、すぐ開きますんで。やばい、開くまでにめっちゃ時間かかる。すごいな、これが最大クラスの種まきの威力。さあ貴様の進化を見せてみよう。はい、どうぞ、行っちゃって。めちゃめちゃ広い。すげえな、どんだけの横幅で種まきと耕作とあと肥料まきやってんだろう。さあ今小麦を収穫しましたんで、豚小屋に小麦を補給しましょうか。どうやってやるんだっけ。コンバインで今小麦を補給しようとしてるんですけど、できるかな。こうやってパイプを伸ばせばどうかな。いける、いける。あ、いけるね。オッケーオッケー、よかったよかった。一回トレーラーに入れてオーバーロードしなくてもこういうやり方ができるのね。なるほど。で小麦は溜まってる。あー、めっちゃ溜まってる、素晴らしい。さあちょっと気になったことがありましてですね、この豚のステータスを見てみると、こちら清潔さがねかなりなんか下がり続けてるんですよね。だからどうしたもんかな。こうやって豚に近づいても洗うことはできないし、まあ、藁も十分あるし、これはなんだろうなと思ってですね、ファーミングシミュレーター17の攻略ページを見てみると、この餌場のところ、このね食べこぼしがね、この不潔さの原因なんだそうですね。なるほどな、こんだけこぼしただけでもあんな清潔度下がっちゃうんだ。じゃあこの食べこぼしの餌を掃除しましょうか。一応バケットタイプのこれで大丈夫かなと思うんですけど、よいしょよいしょ。はい、進める。もうちょっとあげようか。はい、あ、もうちょっとあげるか。はい、これでどうよ。あー確かにできる、できる、掃除できるわ。
で、これをまたこの餌場に戻すことはできるのだろうか。はーい、どうぞ。じゃ落とします。はい、あー、ちゃんと戻ってるみたいだね。よかったよかった。で、豚ちゃんのステータス、あ、制限差戻ってる。よかったよかった。いや、私めっちゃ心配だった。さあ、豚ちゃん、たくさん食べていっぱい太って、そしてたくさん子供を産んでください。私待ってますんで。はい、それでは今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。次回をお楽しみに。よしわチャンネル登録、高評価お願いします。ルペンでした。さよならー。